これでね、直火のキャンプ飯を作ったり。キャンプ飯、キャンプ飯。ヨヨミザンジョシャッタイヨー、オレグミチェイケビクウェーブインダハウスよ。はい、今回は直火でキャンプ飯、チタタップ料理を作ってみます。ヒアフィゴー。はい、今回は前回の直火で起こした焚き火を使ってキャンプ飯、チタタップ料理を作ってみたいと思います。皆さん、チタタップ料理知ってます？これは北海道のアイヌ族の料理なのかな。肉や魚をタタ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 ってこう刻む、まあ、ミンチかな、ミンチする料理です。なので今回は牛バラブロック買ってきました。これね、煮込み料理大事だよな。ちょっと大盤振る舞いで 600g だと1800円もしたこれを刻んで鉄板で焼いてみようかなと思います。まあ、シンプルですよ。じゃあ早速チタタプ料理作っていきましょう。 Here we go! ストーン。早速チタタプやっていきましょう。大きい包丁2本でね、タタタタタってダブルで叩いてくらしいんですけど、包丁ないから斧2つでやってみます。どうせね、焼くから大事だ。キャムシね、本当は丸太の上に直置きしたいです。昨日雨降ったし汚いからまな板2枚用意しました。じゃあ早速チタタプしていきましょう。 Here we go! チタタプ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 。やっぱ煮込み料理だからこれ筋があるのかなこれ全然刃こぼれしまくってる、この斧。おおの、落ち着け落ち着け。とりあえずあ、こっちの方が切れるから、これである程度やっとくか。あ、気持ちいいねまな板がちっちゃいさすが 600g。 あ、いいね。チタタプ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 。早いぞこれ全然筋がすげえ。これある程度こう刻んでいって、あまな板割れたさすが100均だ。チタタプチタタプ疲れてきた。チタタプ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 まあワイルドに行こうぜ。チタタプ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 。もういいや自我でやれ、やりづらい。チタタプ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 。ね、昔の人はこんなちょっとぐらいね、大事だ。チタタプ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 。斧が重い。まあ要はハンバーグですね。ビーフ 100% の粗めのハンバーグにしよう。だからこんなもんでいいかな。じゃあこねるか。ドーン。よし、塩を入れればつなぎにもなるからね。マジマジ。あ、いいね。ゴツゴツした感じがあるぞ。あ、これは期待が持てる。火もいい感じに落ち着いてきたからな。よし、じゃあそれでは鉄板を熱して焼いていきましょう。 Here we go! よし、では火も落ち着いたので鉄板を置きます。 Here we go! ズドーン。こうか。よし、一応オリーブオイル垂らしとこう全然斜めになってるけど、それではいっちゃってみっか。 Here we go! ズドーン。
でかいい音。胡椒もやっとくか。じっくり焼いていきましょう。ちょっとひっくり返してみるか。緊張するな。どうなってるんでしょうか。熱っ。あらよっと。お、いい感じ。いいよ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 、松本いいよ。ザ・昭和。うわめっちゃうまぞ。これぼじぼじいいんじゃねえの。嫌な予感、嫌な予感するけど。乗せるよ。よっ。あらよっと。あ、いいやいいやいや、ミディアムレアな感じ。斜め不器用。あ、鉄板をずらせばいいのか。何やってんだ俺。ちょこちょい、チチトブキャンプ飯できた。さあさあさあ、できましたよ。ちょっとおそばみたいですけど。さあ、初めてのチタタプキャンプ飯はどんなお味でしょうか。早速いただきましょう。表面カリッと、中はミディアムレア。それではいただきます。 Here we go。 うわっ、肉肉しい。うん、歯ごたえもしっかり、あ、しっかり焼けてるわ。おお、なんだろう、このチタタプしたことによってブロック肉も食べやすいし、旨味成分が上がったかな。しっかり塩味もついてるんですけど、その中に甘みが出てくるんだよな。甘み旨味がうまっ。あ、うま。これ若干ジャリジャリしてるけどね、これは丸太の削りカスとかジャリだろうな。でもそんなこと気にならないぐらいうまい。で、ところどころね、均等にチタタプは刻んでないから、肉肉しいブロックもあるけど、それもまた味変的な食感でうまい。飽きが来ないね。これしっかり焼けてるところもあるし、レアのところもあるからうまい。ほんと飽きが来ないわこれ。肉肉しいぜ。顎疲れてきた。食べ応えあるな。よかった。一応米2合炊こうと思って持ってきたけど、やめといてよかった。食えんじゃん。肉だけで十分だ。味変したい。ちょっと味変で醤油。うん、さすが醤油。そういうことか。おつけおつけ、無心に食べちゃうよ。最後の一口いただきます。 Here we go。 信じられない。ペロリ、ごちそうさまでした。食った。はい、チタタプキャンプ飯でした。今回使った食材が牛ブロック、煮込み用のお肉だったんですけど、まあ筋があってもチタタプすれば関係ないなと思いました。逆にいい食感が出て美味しかったです。それで牛ブロック以外の部位でもいろいろね、筋がないとことか、鶏肉とか豚肉とかね、刻んだらまたいろんな楽しみ方があるなと思いました。チタタプチタタプ。 あと魚もいいやね。これから寒くなるんで、肉団子とかにして鍋に入れるのも美味しいやね。刻み加減を自分で調整できるっていうのがまたいいやね。ずっといいやね。とにかくこれ面白いんで、皆さんもぜひチタタプやってみてはいかがでしょうか。今週はこんな感じ。それでは皆さん、また来週。フェードアウト。チタタプ食べて、チチタプタプ。